フィギエモンです。いよいよ2020年全日本選手権が迫ってきました。今日は2020年全日本選手権直前に思うことあれこれを話していこうかなと思います。そして羽生結弦ファンにとってとにかく素敵なクリスマスイブになること間違いなし。なんでかっていうと、久しぶりに羽生選手が見られるのが2020年12月24日の18時30分から配信される全日本選手権の開会式と滑走順抽選会だからです。つまりこの動画が配信された翌日なんですよね。羽生選手が全日本選手権に出場するなら必ずここで見られるはずです。抽選しないと試合に出れないですからね。出場するときは羽生選手スーツ姿で凛々しい姿をいつも見せてくれています。今年はどんな姿で登場するのでしょうか。この開会式と滑走順抽選会は YouTube ライブで放送されるようです。過去何回かこの抽選会のライブ配信を私見てるんですけれども、リアル感と演技ではないっていうところがちょっとねレアな感じがして好きなんですよね。配信時間は日本時間で12月24日18時30分から19時30分の1時間です。クリスマスだし平日だし夕方だしでもたもたしてるとすぐに終わっちゃいますよね。YouTube チャンネルを事前に開いておいて正座して待つのがいいかもしれません。ここで皆さん歓喜の声を上げることになるんですよね。羽生結弦選手、宇野昌磨選手、紀平梨花選手、宮原知子選手、島田高志郎選手など海外組の選手たちが久々の登場予定です。羽生選手は今年に限っては日本にいたとは思いますけどね。そして全日本選手権が開催されることが世界の中でどれだけ稀有なことなのか、今一度考えてみるといいかもしれません。そういう意味で今年は世界中のフィギュアスケートの大会が中止されている中、全日本選手権は観客を入れての大会開催です。そういう意味で非常に注目されるべき大会なのではないでしょうか。海外の大会はほとんどが無観客で開催されていましたからね。東京オリンピックのことなんかもあるので、大会を開催することには積極的な日本ですが、先月の NHK 杯では観客を入れての開催でした。そこでは何事もなかったようなので、全日本選手権も無事に終わることを祈っています。そしてフジテレビのライブ中継が TVer でも見れることになっているようですね。ここで一つフィギエモンの地球儀というこのチャンネルの運営者しか知り得ないことを一つお知らせしようと思います。実はこのチャンネルは世界各国のフィギュアスケートファン、羽生結弦ファンが視聴してくださっています。いつも温かいコメントをたくさんいただいていて、いろんな言語でメッセージをいただいているのが本当に嬉しく思っているんですよね。言語だけだとどこの国の方のメッセージなのかちょっとわからないこともあるので、コメントをねこれからしてくださる方はご自分の国を書いていただけると、私もこんな国の人が見てくださってるんだっていう把握ができるので、ぜひ書いといてください。で、具体的にねどんな国の方が視聴していただいてるかっていうと、アメリカはもちろんなんですが、香港や台湾、スペインやブラジル、カナダ、韓国、マレーシア、オーストラリア、イタリア、ウクライナ、インドネシア、コスタリカなど本当に文字通り世界各国の方にご視聴いただいています。もうねフィギエモンは感謝でいっぱいです。海外の方で全日本選手権を見る場合は
TVer のアプリをダウンロードすればスマホで全日本選手権が視聴できますので、ぜひご利用くださいね。TVer のアプリのリンクは概要欄に貼っておきますのでご覧ください。TVer でここまでライブ配信が無料で視聴できるっていうのは今年が初めてなんじゃないかなと思ったりします。ちょっと違ってたらごめんなさい。海外はライブ配信が結構盛んですよね。でも日本で試合やるときにはあんまりね、ライブ配信がされてないっていうことが多くて寂しく思っていたんですけれども、今回 TVer で見れるっていうことなので本当に良かったです。今ね TVer をスマホに入れてないっていう方は今からでもアプリをダウンロードしておきましょう。で、全日本選手権の放映権を持っているフジテレビのアプリ FOD ですね。こちらでですね、フィギュア歌謡祭2020として米津玄師さんの曲に合わせて宇野昌磨選手の特集を見ることができます。合わせてねアプリをダウンロードしてみるといいかもしれませんね。そしてこの映像の中でコーチのステファン・ランビエールさんが言ってたことが私はとても印象に残っています。ミスすることは問題じゃない。ミスがあってもチャンピオンになれた選手はたくさんいる。世界一になれた選手には演技の中に特別な一瞬があったからだ。さすが世界チャンピオンになった方のお言葉ですよね。ずしんときました。振り返るとどんな小さな国際大会でも1位になる選手っていうのはきらめく瞬間がありました。心がぐっと揺れる瞬間です。ただこれを言葉にするのはちょっと難しいことがあります。もしかしたら私だけなのかもしれないって思うような些細な瞬間だったりするからです。でも後で気づくことになります。その心の揺れは私だけではなかったということを。一人一人感じ方は違いますが、それでも意外と同じように感じることも多いのが人間です。きっと心をつかむ瞬間が多かった選手が1位になるんでしょうね。今年最初で最後の演技を日本で見られることを本当に楽しみに見ていきましょう。それからフジテレビの YouTube ライブ配信も12月24日から12月28日まで様々なコンテンツが配信されているようです。せっかくなのでできるだけ見ちゃいましょう。でね、この動画を撮ろうと思ったのが、実は全日本選手権の公式サイトのトップ画像を見た時だったんです。どういうことかっていうと、トップ画像に載っている選手、これが羽生結弦選手、宇野昌磨選手、鍵山優真選手、佐藤駿選手、紀平梨花選手、坂本花織選手、樋口新葉選手でした。誰か足りなくないですか？そうなんです。宮原知子選手がいないんです。こういうところにはね、必ずサットンの姿があったんですよね。なんですけど、今回消えていて、時代の流れを感じたっていうのと、あとはね、今年の2020年の全日本選手権はどのような結果になるんだろうっていうことを思ったんですよね。この画像っていうのは、実際に順位とはそこまで関係はないですけれども、人気がわかるところでもありますよね。人気の選手が時代の移り変わりとともに変わってきたのかもしれないなと思ったんですよね。でも宮原知子選手は私大好きなんで、ここに入れてほしかったです。このトップ画像に男子4人がいるんだったら女子4人がいてもいいんじゃないかと思うんですが、3人しかいないのでね、加えてみてほしかったですあとね、もう一つ感じたことがありました。それは全日本選手権の放送スケジュールでアイスダンスっていう文字がデカデカとあったことなんですよね。私アイスダンス好きですよ。でも日本のカップルはほとんどいなくて、全日本であってもいつも1位のカップルが放送されるかされないかっていうぐらいだったですよね。それがここに来て堂々のアイスダンスっていう文字がね、デカデカとあるこの現状、いいんですけど、これはもう確実に村元哉中、高橋大輔カップルがデビューしたことによると思うんですよね。もう人気のある選手がいるだけで
これだけ競技の待遇が違うんだなっていうふうに思うと、未来がねちょっと不安になってしまいました。っていうのは、今フィギュアスケートっていうのは過去で一番ぐらい日本で盛り上がっている時だと思うんです。ついこの間までゴールデンタイムにフィギュアスケートが放送されるっていうことはほぼなかったですからね。で、もし羽生選手が引退してしまったら、ゴールデンタイムにテレビ放映がされることはなくなってしまうのかもしれないなっていうふうに思ったんです。今でも浅田真央選手が引退してからフィギュアスケート女子の待遇がちょっと悪い感じがしませんか？フィギュアスケートファンとしては今くらい競技が盛り上がっていることはなかったんで、日本の盛り上がりが減ってしまうっていうと楽しみが減ってしまうっていうね、そんな寂しさを感じてしまいます。最近ね、このチャンネルでは羽生選手のことばっかり話していたので、他の選手のことをねほとんど話していなかったんですけれども、個人的に羽生選手の次にこの全日本で気になっているのが紀平梨花選手の片手側転がプログラムにどんな感じで入るのかっていうことなんですよね。そしてプログラム全体の仕上がりがすごく気になります。紀平選手がフランス大会中止を受けて自身でアップした動画では体のキレがものすごかったっていう印象でした。だから4回転サルコーを含めどれぐらいレベルアップしているのかっていうところが楽しみです。先シーズンでは4回転をうまくプログラムに入れて完成させることができませんでした。でも練習をどのようにしてプログラムを仕上げていっているのか、どのぐらい披露できるのかっていうところがね気になるポイントです。それから宮原知子選手が今シーズンどんなプログラムを披露してくれるのか、どういう仕上がりになっているのかも非常に気になるところです。完璧に近い滑りをいつも見せてくれるサットンですけれども、ロシアの4回転ジャンパーたちの台頭で影に隠れてしまっているっていうところは否めません。海外で練習して北京オリンピックのメダルを本気で狙っているっていうのがわかるので、戦略も何かしらしているんだと思います。でね、その成果がオリンピックのプレシーズンである今シーズン、ここで発揮されるっていう頃じゃないかなと思うんですよね。そして宇野昌磨選手と並んで12月下旬の運気が良さそうな雰囲気の坂本花織選手、NHK 杯ではワンランクアップしたレベルでプログラムを披露してくれました。オリンピック選考会の時もそうなんですけれども、全日本で結果を残している印象が強い坂本選手の演技にも注目しています。坂本選手のプログラムはショート、フリーともにブノワ・リショーさんのプログラムです。彼のプログラムは独特で有名振付師ではありますが、世界観がね、例えるならフランス映画のような個性が光っていると思います。坂本選手が他の選手と混じらない個性を周囲に照らしているのは振り付けの世界観のおかげっていうこともあるかもしれません。おそらく女子は紀平梨花選手と坂本花織選手の一騎打ちになると私は踏んでいます。樋口新葉選手はトリプルアクセルを完成させつつありますが、まだ起爆剤となるほどの威力をトリプルアクセルにもたらすことができていません。トリプルアクセルの回転をもう少しきっちりする必要があるんじゃないかなって私は感じています。これね、ちょっとしたことではあるんですけれども、意外と素人まで伝わるトリプルアクセルの凄みっていうものになるんですよね。過去トリプルアクセルを飛んだ選手は十何人かいるとは思うんですけれども、実際に起爆剤となったトリプルアクセルを飛んでいたのは数えるほど少ないように思います。その違いは3回転半だけど4回転くらいしてるかどうかってことだと私は思っています。コストルナヤ選手や紀平選手は回転をかなり多めに回っているような印象です。実際に回転数を見てみると、だいたい目で見ると4回転ぐらいしてる感じですかね。一方、回転がギリギリの選手は
それほど得点が上がっていないんですよね。回転不足気味のトリプルアクセルを飛ぶよりかは、回転をしっかりして高さと幅のある3回転3回転のコンビネーションジャンプの方が得点が稼げるものなんです。これは浅田真央選手とキム・ヨナ選手の戦いでも証明されていることです。おそらく全日本では紀平選手と樋口選手がトリプルアクセルを入れてくると思いますが、その出来栄えと得点を詳しく見てみると面白いことがわかるかもしれません。ということで今日は全日本選手権直前企画としてフィギエモンが思うことをつらつらお話ししてきました。またね、全日本選手権が終わりましたらその感想など動画をアップしようと思いますので、ぜひチャンネル登録をしていただけたら嬉しいです。では最後にプーさんジャージ脱ぎをして終わりにしようと思います。フィギエモンでした。さようなら。Came all this way to